皆さんこんにちは、渡辺龍馬です。久しぶりの実写なんでうまくできるかわかんないですけどやっていきます。今日は車の納車ということでメルセデスベンツさんの豊洲店に来ています。これからちょっと納車その他もろもろいろいろ手続きとかあるんでそれを今日やっていこうかと思ってます。今ね乗ってる車レクサスなんですけど約2年間ぐらい乗ったんで、まあ、それで新しい車に変えるということで今日ちょっとその車を動画撮って皆さんに見ていただこうかと思います。では行きます。ちょっと待って、すごい G400D。 なんでゲレンデにしたの？リセールがいいから。お前さ、バカず夢ないこと言うじゃん。やっぱな、大人になるとな、現実に始めるんだよ。なるほどね。で、今回迷ったよね、めっちゃ。まあ、確かにね。車何にしようみたいな。めっちゃ迷ったね。買えるのは結構決まってたけど、まあでもね、いろいろ乗ったけど、ベンツがやっぱりね、一番いい説あるよ。車として？うん。わかんない。これはもう個人の意見ですって入れといて。いいよ、別に。みんなわかるよ、言わなくても。個人の意見だって。やっぱゲレンデなんだ。選択肢は。あの、ゲレンデ乗ったらもう他の車乗れないみたいな感じ。だってゲレンデ3代目、4代目とかの人もいるからね。FC 東京誰がゲレンデ乗ってんの？三田さんはみたいな動画で。だって1何人にしようじゃん。3、4、これ合わせて5人目。マジ結構乗ってるよ。そんないいんだ。うん、何がいいんだろうね。なんかね、新しくなってから、うん、めちゃめちゃ乗りやすくなった。俺一回運転したことあるんだけど、マジで乗りやすくなった。そこはいいよ。なんかみんな疲れないっていう瞬間してた。このベンツのアプリは何がいいんですか？アプリは、はい、目的地検索するときとかに、あ、例えば、それこそ家に行って、明日の行くゴルフ場とか、あれ明日行くとか初めてだなみたいな、はい、でどこのゴルフ場かっていうのをこの携帯のアプリに入れて飛ばしておくと、翌日車に乗り込んだらもう目的地が設定されてる。便利。車に着いてから目的地設定めんどくさいじゃないですか。確かに。はい、で、あとこれが実車位置のマークなんですよ。例えばすごい巨大な駐車場で自分の車の位置分からなくなった時にこれを見て探しに行ったりすることもできたり、例えば外に置いといてほらガラスが凍っちゃったりする時に朝エンジン15分ぐらい先にかけることもできるんですよ。あ、これで。そうなんですよ。ただアプリそれだけはちょっと買わなきゃいけなくて、年間契約7200円なんで僕は買っちゃってるんですけど、ゴルフ行ってシャワー浴びてる間にエンジンかけて車の中涼しくしとくとか。ああ、じゃあ夏とかいいっすね。夏めっちゃ使えるんですよ。行きますか。おお。ご対面。おお。これね。これね、ゲレンデ。最高です。ああ、いいね。そう、これも黒塗ってます。で、ここ。そうね。あと、これ。あ、これ違うんすか？ここ。ラッピングしたよ。もう全部白な、本当は。そう。あ、そうなんだ。黒に。だからちょっと時間かかってたよ。なるほど。黒に。これが一番時間かかったんですね。そう。あとこのマーク、あとアルミホイール。あ、文字。はい。あとアルミホイール、シガーキャップ。ドアミラー。あ、ほんとちょこっとだけ黒なんだ。でもそれがポイントだけ大事なんよ。ここもです。ここも本当は黒じゃない。あ、へえ。なりそうなりそう。閉めないで。あ、いい。うわ、まあ、なんかすごいちょっと感覚違うのは高いな。やっぱかっこよ。いいね。じゃあちょっとエンジンが面白かったら。いいっすか。エンジン
かけていきます。発エンジン。なんか内装やばいな。これ今青赤になってますね、色も。あ、すごい FC 東京から。あ、アジスタだ。これ設定できるんですよ、一応。青赤になってるわ。そうなんですよ。すげえ。でも、レクサスに比べるとやっぱ狭いんだよね。そう、後ろの 足元は狭いです。そうですね、これゲレンデって大きそうに見えるんですけど、はい、長さ C クラスとあんま変わんないんですよ。あ、そうなんですね。長さは短いです。はい。おー、サイン。引っ張ったら取れない。引っ張れるよ。引っ張れるよ。この辺から取ってもらいたい。やべっす。ありがとうございます。初乗りだし。ああ、いい。先豊洲駅前。どうどうどう。豊洲ふ。かっこいい。てか内装がやばい。まもなく左方向です。なんかエロい。最近のベンツはね。先混雑しています。全部こういう感じだよね。へえ。いや、いいね。ちょっと後ろは狭いな。まあ仕方ないけど。ゲレンデにしたいってずっと言ってたけど。うん、本当にゲレンデ買うのみたいな感じだったじゃん、結局。確かに。高いしね、高いしね。高かったし。これもだって1800ぐらいでしょ、乗り出し。1800? 1800。まあだからラッピングもしてあるから、黒にさ、やってるから、その分プラス150万ぐらいかかってんのかな、多分。ちゃんと見てないからわかんないけど。ちゃんと見なさい。そういうのもあったし、それでちょっと時間もかかって。まあでも、ようやく乗れたね。なんかちょっと。感動。なんだろうね、なんかちょっと感慨深いね、自分がこういういい車乗ってるっていうの。確かにね、すごいよね。1800万の車なんて乗れないから、普通ね。しかもゲレンデ今全然買えないしね。ね、いやー、まあでも今年1年間はもう今までのシーズンの中でも一番試合に出たし、まあ、自分の中では結構充実してたとは思う。FC 東京の結果云々とかじゃなくて、うん、まあ充実してたかな。なんかいろいろやった、なんかサイドバックやったりさ、うん、確かに。一回中盤行ったり、前行ったりみたいな、いろいろしたけど、なんかそれが意外と自分を成長させたかなって。現にサイドバックで試合も何試合か出てるわけだし、そうだね、今までだったら考えられないです、絶対。絶対やる。俺が守りやってる、なんか、多分、育英の時のことを考えたらさ、確かに育英の時なんてありえないからさ、守備しなかったもん。こいつ守備しねえみたいな感じで言われてたけど、確かに、ね、まさかね、サイドバックやってるって思うと、それもそれでなんか、だからこそいいシーズンだったなって思うしね。サイドバックで始まり、サイドバックで終わり、オンゴールで終わったからね。すごい。オンゴールで終わったから。だってそれは情けないけど。でもまあまあ、なんかそれもそれで、ね、一生忘れない1年だったね。だからまあ充実してね。東京2年目だよね。そうだね、2年目。まあなんかそうだね、だから来年はもっとなんか、今まではさ、うん、チームのことってより自分のことしか考えられなかったからさ、うん、よりなんかチームの結果とかさ、うん、っていうのにね、ちゃんとフォーカスできるぐらいの余裕を持てたらいいなとは思うけどね。確かに難しいけどね。若手じゃないもんね、もうね。若手を卒業したからね、26になったからね。そうだね、左方向です。まあまあ、そんな感じですね。これ買ったから、うん、ちょっと来シーズンもね、ちゃんと結果残して。そうだね、この車を買ってよかったってね、なるようにちょっと引き続き頑張っていきます。サッカーも、サッカー以外も。そうだね、来年も充実できるようにね。龍馬CH も。そうだね、頑張っていきましょう。まあ、こうやって実車撮れんのもさ、やっぱオフじゃないとなかなかさ。そうだね、難しかったりもするから、うん、まあでも撮れる時に、撮れるタイミングで撮れれば、うん、ね、めっちゃぎこちないけど難しいよね、やっぱ撮ってると。確かに難しい難しいから、
どこ撮ればいいとかさ、わかんないけど、もうなんかこういう動画もね、撮れれば、来シーズンはちょっといろんなことに挑戦していきたいね。挑戦し続ければ、ちょっとずつ良くなってって、ちょっとね、クオリティも上がってくだろうしね。そうだね。だからまあ、一歩ずつやっていきます。ってことで、はい、皆さん、今日は、はい、ありがとうございます。この車を、何年ぐらい乗るかわかんないけど、ちょっと、楽しんで乗っていきたいと思います、高評価とチャンネル登録いいなと思ったらよろしくお願いします。皆さん今日はありがとうございました。お疲れ様です。バイバーイ。